デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。Dyson V11 のモーターを交換する手順を始めましょう。まず、必要な工具を準備します。プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、そしてクリーニング用の布を用意してください。次に、Dyson V11 の電源を切り、バッテリーを取り外します。この時、バッテリーを外すためには、特定のネジを緩める必要があります。プラスドライバーを使用して、バッテリー固定用のネジを外します。この作業は簡単ですが、注意が必要です。バッテリーを取り外したら、次に本体のカバーを外します。カバーにはトルクスネジが使用されているため、トルクスドライバーを使ってネジを外します。カバーを外すと、内部にアクセスできるようになります。内部のクリーニングも重要ですので、ここで布を使ってホコリを拭き取ります。モーターを取り外すには、まずその周りにあるネジをすべて外します。モーターはしっかりと固定されているため、慎重に作業を進めてください。もしこれが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。我々のサービスを利用すれば、専門家があなたの元に直接訪れます。ネジを外したら、モーターを引き抜きます。この時、モーターに接続されている配線にも注意が必要です。配線が損傷しないように優しく扱ってください。新しいモーターを取り付ける準備が整いましたら、逆の手順で作業を進めます。新しいモーターを所定の位置に置き、配線を再接続します。ネジを使って、モーターをしっかりと固定します。モーターが取り付けられたら、再びカバーを取り付けます。カバーを固定するためのネジを締めます。作業が完了したら、バッテリーを元に戻します。これでモーターの交換は終了です。修理前の見積もり提供も行っていますので、必要に応じてご利用ください。最後に、電源を入れて、Dyson V11 が正常に動作するか確認します。問題がなければ、作業は成功です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。